えたから。大丈夫か？大丈夫だよ。あ？おお、いいね。バブちゃんいい男。よく見たらそうでもないけど。あ、ごめん。あ、じゃあこっちはね、これ。あ、大丈夫。これじゃねえ。大丈夫。じゃあまず一発目ですね。最初やらせていただきますブレイザーと申します。よろしくお願いします。いただきましょう。仕組みで踏み込まれる街で爆弾にはなれない Baby よくできた落ち込まれば外れ Baby いつからか暗号だけで呼ばれ
始まりました。今日ねいろんなボーイの曲から始まっていろんなバンドさん来ますんでね、めちゃめちゃ今日一発目僕らが盛り上げていきますんで、はい盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。じゃあ次行きましょう。気の抜けたいい曲ラッツ。じゃあちょっと一言だけアナウンスさせてください。前回もちょっと言ったんですけどね、実はボーカルのマサがですね、ここ骨が飛び出てまして怪我して、なんかトグロみたいになってるんですけどボーカルじゃない、ドラムあれおじさんいた。あ、どうも
はい、そう、肩が飛び出てってね、実はちょっと限界なんですよね。で、あいつは吸わねえからバカだから。あ、本当にそうだ。でね、そう、で、しかもこのメンバーでやるのね、実は5回ぶりぐらい。なので、久しぶりにちょっとフルメンバー集まったんで、今日は楽しんでね、僕らもめっちゃ楽しんでやりますんで。痛くねえに痛がってんじゃねえぞ。あともう7回言ってあげてください。はい、よろしくお願いします。ついてんじゃねえぞ。さあ、じゃあ次行きます。じゃあ、A 曲一発いきますか。じゃあ行きましょう。わがままジュリエット。
小島さん。小島だ。横島ってんね。小島さん。小島だよ。いや、元気になってよかった、小島さん。よかったよかった、本当に。はあ、さて、じゃあね、ここから一言だけちょっといろんなことで言ってるんですけど、ちょっと裏でも言ったんですけど、なんか今日ボーイ好きな方結構多いって聞いたもんですから、ちょっとどこでも言う話をちょっと一つさせてもらいたいんですけど、僕は出身が倉賀野中学校っていう生まれも育ちも高崎の出身でですね、木室京介寺西倉賀野ではないんだけどそう寺西翔さんのね直属の後輩っていうことで多分ボーイのとかね氷室さんのコピーバンドいっぱいあると思うんですけど、僕は直接の子孫だと思ってますので、はい、誰よりもねフューチャリングさせて今日ラストね何曲か用意してますので爆裂でいきますんで、はい、最後付き合ってください。よろしくお願いします。ではいきましょう。バッキー帰ってきたオラブマスターズさん、準備はいいかなキー
足は間違えるが意外と高いわこれちょっと足足んなかったかなみたいなこれやったら前行くわみたいなもうすげえコンタそのあれ見なかったありがとうおみちゃんいつもありがとうおみちゃんありがとうおみちゃん今ね目の前に来た、ちょっと不思議な生き物がうちのマネージャーの取材者のこんちゃんじゃねおみちゃんになりますんでおみちゃんはいご苦労さまでしたちょっと久しぶりライブなんか久しぶりすぎてなんかねちょっと歌詞がよく分かってないけどラスト2曲用意してますけどねラスト1曲になるのかなはいよろしくお願いいたしますじゃあ最後いきますのニューヨーク Show me every day oh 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 Go take you When you get out today oh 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 Gonna you what I know See the beauty way oh oh see the beauty way Make me know your world how they see the beauty way oh oh see the beauty way how she make you look at oh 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 don't do much of me 街が乗り出し oh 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 あと顔をさすも Hey come on The beauty way oh oh see the beauty way Make me know your world is all how they would try The beauty way oh oh see the beauty way紹介しますうちのリーダーこんちゃんおしゃれなやつですギタリストアキそしてドラム叩いてる肩が飛び打ってるマサそして僕が歌を歌わせていただきます佐藤って言いますよろしくお願いしますBeauty way, whoa, oh, she's the beauty way. Make me know your world and so no. How they would you come on? The beauty way, whoa, oh, she's the beauty way. Hello, Chigiru, New York, oh, yeah, it's oh, I shoot around New York, New York, oh, I see.
ありがとうございます。お決まりの流れですいません。ちょっと今セッティング、ドラムのセッティングが。実はこの前回のライブの時も実はワーキングマンが B ブルーつなげる時につながるもんだと思ってたらいきなりまさかこれぶっ倒れちゃって途中で止まっちゃってこっちは2人で B ブルーでバーンいったのに1個も始まらないっていうまあそんなことがまあ一発目でこんなこともありますよね。日頃のお金ないが悪いんだよ。日頃のお金がもう一回いただいてもいいですか。日頃の行いが悪いんだよ。ありがとうございます。ついてろー。じゃあアンコールいただきましたんで、じゃあ次のバンドにねつながるように最後本気でやらせていただきます。本気トンキー。
レザーでした。次からもよろしくお願いします。